わ、ミセスだ。うわー、綺麗。最初からはまらない。綺麗。極端ってね。すごい。わあ、かわいい。かわいい。あ、ハート綺麗だね。猫だね。口開けてる。これドラえもんだね。カエル。犬？カエルじゃね？そうなの？犬？うわあ、これ綺麗。これ綺麗。なんだ。この順番だ。これ時計。でかい。なんか振動来た。振動が来た。ね、すごいね、響く。おお、すごい。振動の響き違う。木ないからかな。わかんない。一回銃で撃たれたみたいな。ね。あ、綺麗綺麗綺麗。これ綺麗。順番に登っていくやつ。迫力が違うわね。うわー、すごい。下綺麗。ね。綺麗だね。また虹色。また虹色。また虹色。おお、すごい。すげえ。大曲がりみたいな。大曲がりに出してる人たちの花火だ。そうだ。ほら、ナルトショー。じゃあ何だっけ。嵐。嵐だ、嵐。飛ばされた？編集しちゃう？下光ってる。さっきの見ちゃったからなんかショック。わー、すごい。ちょうどよくレインボーでできたね。わー、綺麗。あー、すごい。あ、タッチじゃん、ショー。野球バージョンでしょ。今のところにして。でっけえな。
計直せばってこれ余計直せばって明るいかママもやるって言ったもん二人。シェーがいや俺もやってほしいけどやるんだったらもうちょっといろんな考えてやってほしいよ。寄り添えばいいでしょもう。ほらほらやめろって刺さってるって高いんだけどめっちゃ高いな。うわー綺麗だすごいすごいね。形綺麗大きいしはまりきらなかった。大きいのって難しい上多分うんすげえな完璧じゃん完璧もう取ってるよパパが立てて。綺麗だね。すげえ。うわーこれフィナーレじゃないんだけどすごくない？まだある結構プロテイさんだけど花火と音楽で世界観を表す綺麗な立体的に感じる。うわなんだ今のすげえ煙あるから余計だよね反射して。一番感動できるかもしれないすごい眩しい下が。感触してるみたいな。ねすごいね。感触してるみたいな。わあすげえ。世界観がすごい。世界観すごいやこれはまたすごいんだけどすごくない？やばっすごいんだけど。マジですげえ。すごい
だまだあるまだある。うわー、すごい花火だ。しかも登り方がすげえ。うん綺麗。なんかさ世界観表す見たんだかこんなの歌 YouTube の流行って YouTube るじゃないよ。昔の曲だよ。アクションっぽい。最近出てるじゃんって。いいところでですよ誰だろう。ホイデルのイメージしてんのかなこれ。水だからね。うん。わあ綺麗だ。海ですか。違うと思う。米津だ。すみません米津だ。読んでます読んでます俳優か間違い探しですね残ってんね。すごい。パラシュートとかね違うあのサッカーだねこれ。互角ついてブルーロックのやつだよ。なの？サッカーなブルーロックの実写版。違うでしょ。ワールドカップの曲でしょ。綺麗だね。ファイブ。ハイベな。よし。
おー、好きなやつ。ね、綺麗だね。ちゃんとゴシックだったよ。落ちてる。なんだ。絶対社長部、おじいさんとかおばあさんが昔に来てる。俺の真上にある太陽はいつまでも守りきれるだろうか。泣き笑い起こる君の表情をいつも全てなくなるのならば二人の出会いに感謝しよう。あの日あの時あの場所の僕はまた新しい奇跡を生むだろう。愛することで強くなることを信じることで乗り越えること君が残したものは今も無限に輝きにしたこと幸せに思い巡り合えたことは俺の笑顔を取り戻したことはありがとう溢れる気持ちにだ花びらの夜道に行く中で夢みたいに君に出会えた奇跡愛し合って喧嘩していろんな壁二人で乗り越えて生まれ変わってもあなたに会いたい花びらの夜道に綺麗。この世界で全て受け入れてるよ急に重くなった。風じゃない？だから僕は精一杯最近流行ってんの？あー、綺麗。うわ、なんだ。おお、すごい。なんだあれ、すごい眩しい。
わー、ああ来た。誰の歌？わかんない。グループなんだ、確かグループなんだ。すごい響いてる。
リブート。ドラマの曲。ミスリンのやつだうん。これ今やつやおー、すげえ。うわー、すごい。おー。ないこれ何だろこれ。何のやつだ。うわー、最初からすごいぞこれ。
やばいやばいやばい。やばいよこれ。これ打ち止めであげんの。うわー、すごい人渡れそう。迫力が。あ一瞬後ろ触ったもん。綺麗。ーやっばすごい綺麗。やっべやっばこれ打ち止めなの。うんだって